写真撮る。針ついてる？ああ、ここついてるね。外した方がいいかもしれない。暴れたら手にかかるって針が。はあ、疲れた。ちょっと待って、物差しどっかに。違うか。やるの？突っ込むの？あれ上立てない。曲これ曲がらんのよ。上がらんのよ。見てけ、竿立てんや。竿立てて。負かんやなった。もうこれ以上負けれんけ。負かんのか。そう。でけ、竿立ててぐるーっと回す。待ってよ。やったー。折れた？大丈夫。やったー、サワラ。すごい。これすごいわ。やったー。サワラがおるんだよ、こうやってこれ。おるんだね。いいね。おめでとう。じゃあ戻すよ。うん。待ってよ。いいよ。記念の一枚よ。なんだろう。いや。よし。はい。ありがとう。ちょっとここ針がかかってる。取ってどれか取ってじゃん。
きるんだよ。餌だね。すごい。魚を何個か釣りたいね。うん。この辺か。どこ選んで。にようわからんの。この辺だろ。ここ。もっと。こっち。長さ測っとらんの。1メーターぐらいあるな。1メーターないか。どのぐらいから触らん言って言うんかしら。あ、また落とし込み落としとったら。餌がないもん。もう餌がないあれだけしか。餌イワシでつくじゃん。落としとってイワシがつけやそれで釣れるよ。イワシでついた。あ、これが離れたんか。どうかな。まだ手抜けてないだろ。入れようか。うわ、ほういっぱいある。すごいですね。ちょっとごめん。よし、流しとく。前怒ったんだ。よく食うとったねさ。こんだけね濃かったよが。え、やっぱりベイトさがいっぱい食うとるわ。ベイト探したらええちゅうことか。もう同じぐらいなんだけどな。よし、巻きをしたけこう寄ってくるよ。巻きをしたけ流れんこれ。嫌いなの。うん。
当たるか。船が。そこ当たるよ。そこ当たるよんだろ。そこにイワシがついたの。あ、イワシがついたんだね。